いただきます。いただきます。あ、これが一番いいな。うわ、ステーキやんこれ。ステーキやん。あ、金入ってる。横風がね、強いからはい。はい。タイプは古い方のやつだと思います。
入れてくる。このどんぶりどこ行ったかな。どこ行ったのあれ。あれね。どんぶりどこ行ったのあれ。どんぶりどこ行ったの。ここに入ってない。あったかもしれんこの感じ。あった。あったあった。あったあった。オッケーオッケー発見。オッケーオッケー。よかった。君どう湧いてきた。湧いてきた。湧いてきた。いい感じ。いい感じよ。あ、来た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 。ちょっとごめんな。もうええの。美味しそう。何が出てきた。猫で。猫出て食い物取られますね。おお、すごいな。よし。オッケうわ、うまそう。ー。いただきます。いただきます。うわすごいな。これ。これ。うん。うまっ。これはね、うまいわ。昼間のラーメンよりクオリティ高いかもしれない。日本酒。日本酒を。なんとかメニュー通りいけました。あ、ズッキーニ乗せる。コンベヤーうまいな。うん。もうちょい切った方が食べやすい。すごい。うまい。うん。うん。